時あの人を好きになっていったから。そしてあの時気づかなかったから、私は何年もの時を終えてしまった物語。私はある冬の吹雪の中、とある人間に助けられた。私は助けてもらった恩を返しにその人のとこへ行きました。私はその人のところに泊めてもらうことにしたのです。この物語はとてもとても悲しい結末を迎えることになるでしょう。それではお楽しみください。誰か助けてはくれないか。誰か助けて。誰か助けてはくれるのか。誰か誰か誰かそこにいるの。助けて。私は一瞬人影のようなものを見つけました。だけれど吹雪の中に人がいるなんてありえない。私は幻でも見ているのではないかと思うぐらい疲れ切ってしまっていたようだ。だけどその人影はだんだん私の方に向かっているのです。そこに誰かいるの？声は聞こえない。その人影は私の近くまで来たんですが、あまりにも風が強く、その人の声は聞こえないのです。ですが、その人影が私の前で止まった瞬間、私は目を疑いました。そこには、それはなんと美しい娘が一人いました。この吹雪の中、着物を着た娘が一人歩いている。その娘は私に近づき、こう言いました。大丈夫？今助けてあげる。さあ、お逃げなさい。さらに天候が悪くなってしまうわ。さあ、今のうちにお逃げなさい。そう言うと、娘は私の足元の罠を解いてくれたのです。私は翼を広げ、吹雪の中、山へと飛んでいきました。だけれど、助けてもらった恩を返したい。私はそう思い、あの娘の家に行きました。ドアをノックすると、中から娘さんが一人出てきました。道に迷ってしまったのです。どうか一晩だけここには泊めてもらえないでしょうか。どうか
私はこう言うと、娘はこう言いました。さあ、お入りなさい。天気が良くなるまでではなくて、ずーっとここにいていいんですよ。私はその言葉が嬉しくて、娘の家に入ることにしました。あの、あなたは一人でこんなとこに住んでいるのですかと私が尋ねると、娘は悲しげな表情をしながら、はい、と答えました。そうなんですね。私は深く追求をせず、その場の空気を読み、詳しいことは何も聞かなかった。私は娘にこう言いました。私ちょっと旗を折りたいのですが、いいですか？娘はそう言うと、ええ、構いませんよ、と答えた。私は部屋を借りて、来る日も旗を折り、そしてようやくできた織物を娘に渡しました。これできたので、よかったら町へ行ってお金にしてもいいと思いますよ。娘はそう言うと、とても喜んだ表情をしてくれて、私はとても嬉しかった。娘はその織物を持って町に出かけることにしました。娘が町に着いた頃には、もう誰もいないぐらいの状態になっていたそうで、布は売れず残ってしまったようです。布を売ってます。誰か買ってくれはしませんか？布を売ってます。誰か。そう言って娘は私が織った布を売りに歩いているのですが、人があまりいないようで、売れ行きは微妙というとこでしょうか。ですが、ある一人の男が言いました。その布、きれいだね。僕にすべてを売ってくれるかい？その男が言うと、娘は、本当ですか？ありがとうございます。これがすべてです。と、男に布を渡すと、男は、なんと素晴らしい布だ、とびっくりしていたが、それなりの対価を娘に渡した。娘はとても嬉しそうに家に帰ってきたそうで、ただいま、あなたが織ってくれた布売れました。娘がそう言うと、私はとても嬉しくなり、また旗を折り、来る日も旗を折り、布を作っていたのです。私が旗を折っているのを娘は知ってしまったようで、とてもびっくりした表情をしてしまいました。
あなた鶴だったんですね。あ、ごめんなさい。勝手に見たりして。いいえ、いいのです。私はあの時助けてもらった鶴で、あなたに恋をしてしまいました。私は鶴ですが、人間の姿でいればわからないでしょと、私がそう言うと、娘はクスクスっと笑いました。私は鶴だということを娘に伝えると、一安心した。そして娘に告白しました。あ、娘さん、私あなたのことが好きになってしまったようで、あなたなしではいられないのです。だから私と付き合ってくださいと私が告白すると、娘はびっくりしたような表情で少し戸惑いました。私でいいんですか？本当にいいんですか？と娘は言いました。私はそれに対し、ええ、あなたでなければ無理です。私はあなたに恋をしてしまいましたと答えました。娘は怪しげな笑みを浮かべ、私に言いました。さあ、おいで。私の胸の中に。と、私は、なんだか体が力が入らず、娘の言うがままに娘のもとに行きました。娘は不気味な笑みを浮かべ、こう言いました。お前は本当にバカな人間、いや、バカな鶴だ。そう言うと、私の体がみるみるうちに氷になっていくではないですか。私は身動きが取れない。そのまま殺されてしまうと推測したのですが、その時にはもうすでに遅かった。体の半分以上が氷になっていて、私の意識がだんだんなくなっていくのです。愚かな鶴よ、私は娘に化けた雪女じゃ。と私の耳元でそう言いました。私は雪女に恋をしてしまって殺されてしまった。哀れな、とても哀れな鶴でした。あれから何年の時が経ったのだろう。私がずーっとこのままに。私が死んでから何年の時が経ったの？さあ、それもわからず永遠の眠りについてしまう哀れな鶴です。雪女に殺された哀れな鶴の物語。この物語は私、鶴である鶴の恩返しのはずが雪女に殺されてしまうという、なんともなんとも悲しい物語。鶴の恩返しは叶わず、
雪女に殺されてしまう、そんな悲しい物語。あなたはその悲しい悲しい鶴の物語の一歩を進めてしまったようです。この物語は忘れてはならない物語。決して忘れないでください。どうかあなたの記憶の中にこの物語がずーっと残っていることを願っています。